はい、おはようございます。寝癖ボーボーでもうおはようって感じやね。そんなことはどうでもいい。今日はね、告知動画です。ゴールデンウィークね、いろんなとこ行きましたね。皆さん行ったでしょ。僕はゴールデンウィークに中勤を切られました。違う、そんなこと言いたいんじゃない。僕はそんなね、無駄話をするためもうほんま腹立った。いや違うね、違う、そんなんを言うんじゃない。もう腹立ったとかどうでもいい。僕は今日からね、ダイエットを開始しますってことを言いたかったんです。うん、やっぱりね、もう夏前にね、ちょっと今の状態じゃダメだということでね、ダイエットを開始しようと思います。で、今体重がね77キロぐらいなんで、それをね、どこまで絞ろうかまだ決めてないです。ぶっちゃけ決めてないけど、まだ理想の筋肉量には達してないんで、そこまで絞る気はないってことでね、まあぼちぼち1ヶ月半ぐらいかけて、まあまあ70ぐらい前を落として、またね、まあ、前回と一緒に70キロぐらいにして、そんならなんか前回との体の変化っていうのが分かりやすいような気がするんですよ。で、そこまで落としてまた1年かけてね、来年こそ勝負やって感じでやっていこうと思います。ってことでね、まあそういうね、動画をね、僕は撮りたくなかったんですよ。実は今日の動画も撮りたくなかった。なんでかっていうと、やらんとあかんくなるから。僕はまだまだ美味しいものが食べたいのに、この動画を撮ってアップすることによってね、食生活を見直さんとあかんくなる。いややな、これアップせんとこかな。いやいや、もうね、自分のやる気を高めるためにもね、このね、告知動画を撮りました。あとね、まあそんな感じで、またほんまデブ日記みたいにつけていくんでね、また見たってください。今回は100日もしない。前回より多分楽やと思います。前回はね、16、7キロ落としたんですかね。今回は7キロやからね、楽勝だぜ。で、今日気分を変えるためにちょっとレンズ変えてみました。このレンズはね、今日のレンズはツアイスの F2.8 の 35mm の単焦点レンズで撮ってみました。いつもはね、この広角レンズ、これ撮るからちょっとね、歪むんすよ。どうしてもこれも高いレンズなんですよ。けどね、やっぱりね、歪むけど、部屋ではこれが撮りやすい。今日はもうね、 F 値が 2.8 なんで、後ろもいい感じにボケてね、僕の頭もボケて、頭の中もボケちゃうちゃうねん。そんなこと言いたいんちゃうねん。だから僕はダイエットをします。ということで、応援よろしく。あと、なんかいいアイデア、ダイエットのいいアイデアみたいなのあったら、ぜひぜひね、コメントよろしくお願いします。あと、そうですね、お前こんぐらい絞れよみたいな意見もぜひぜひお待ちしてますんで、よろしくお願いします。じゃあね、今日はおしゃべり行こう。